ミリン、エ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 ミリンチャンネル、さあ、始まるよ。じゃん。はい、おはようございます。エミリンこと松部です。今日なんですけれども、新居で私のナイトルーティーンを皆様にお伝えしたいと思います。今、仕事から帰ってきて、ダル着に着替えたっていう状態です。部屋着はいつも、最近の国ではこの豚さんのやつなんですけど、ディズニーの時に買った T シャツとか、着なくなったやつとか着てます。最近さ、ダイエット中ということもあって、飲み物をとりあえず水にするように心がけてます。水かお茶。一番好きな飲み物ランキング第1位がミルクティーだから、ミルクティーを飲めないっていうことは本当にめちゃくちゃ辛いんで、まあ時々飲んだりとかするんですけれども、以前よりは頻度減らしてるかなって感じです。晩ご飯は気をつけてる日もあれば、すごい食べたいものがある日は食べたいものを食べたりとかしてます。今日は友達にいただいたつばらつばらというどら焼きがどうしても食べたいので、これを食べます。今日は食べるわ。でもその代わりこれだけにする。私どら焼きそんなめっちゃ好きじゃないんだけど、つばらつばらってやつがすごい美味しいらしくて、いただいたので食べます。見て、美味しそう。あー、美味しそう。飯してる。あ、美味しそうだね。いただきます。お水でちょっとずつ飲んで、ちょっとずつ食べたいと思います。いただきます。うまっ。普通のどら焼きって思ったんだけど、全然普通のどら焼きじゃない。生地がもちもちしてる。何これ、美味しい。時間をかけて集中して食べるっていうことが幸せなんだなということに気づきました。気づいたの私が暴飲暴食をしてたこと。お水は1日2リットルぐらい取らなきゃダメらしいんだけど、2リットル取れない。お水いっぱい飲むのって結構さ、コツがいるらしくて、私今まであんまり水分取らずにやってきた方の女だからさ、あんまり水分取れなくて困ってる。うんうん、ごちそうさまでした。美味しかった。朝はめちゃくちゃ食べたいもの食べて、昼は動かないで食べたり食べなかったり、夜はヘルシーな和食か、ヘルシーな和食じゃないものだとしたら、自分がどうしても食べたいもの1個食べるっていうルールでやらせてもらってます。超自己流ダイエット。ごちそうさまです。はい、というわけでご飯を食べ終わったら、とりあえずお掃除掃除機に起動をつけてお掃除してもらいます。最近掃除スタートしてって言ってもあんまりしてくれない。おお、服した。来た。かわいいね。今日も一日お掃除頑張ってね。あ、かわいいね。賢いね。おお、音でかいな。なんかもうこの子を見てると癒される。頑張ってんだよこいつも。すごい元気もらえるし勇気もらえる。世界中に愛と平和と勇気とその他諸々を与える、そういう役割をロボット掃除機はしてるよね。ぶつかるよ。ぶつかってきたね。ぶつかってきたね今あんた。ねえ、ぶつかってる。考えて。すごい邪魔なんだろうな私のこと。頑張ってください。いってらっしゃい。ロボット掃除機が掃除をしてくれてる間に私は洗濯物を回します。最近夜に洗濯回して、朝取り込んだり、朝洗濯物を回して夜取り込んだりしています。前のさ、家ではめちゃくちゃ洗濯物溜め込んでしまった自覚があるので、今回は洗濯を溜めすぎないようにしようと、できるだけ頻繁に回してます。こまめにやって浴室乾燥でやっちゃうのが一番いいってことに気づいて、最近本当に、ね、浴室乾燥に助けられてきてるよね。浴室乾燥最初に考えた人マジで偉くない？ウォーウォー。浴室乾燥すごくない？ウォーウォー。浴室乾燥すごくない？ウォーウォー。柔軟剤はハミング使ってます。ハミング。アロマジュエルが超お気に入り。これ入れるとなんか一気に洗濯物がいい匂いになるから、おすすめ&おすすめオブおすすめおすすめオブカリビア。じゃあお風呂なんですけど、お風呂から取り出します。できる女っぽい。ぽいぽい。みんな元気してる。ちょっと歌います。で、化粧落とします。朝風呂派なので髪が濡れないようにして顔洗います。やってやるよ。クレンジングが今使ってみてるのが、韓国のなんかバニラ粉の試供品もらったから今使ってみてるんだけど、これめっちゃいい。バームみたいな感じで、今さ口紅めっちゃ濃いじゃん。いい感じじゃない。ゆうかちゃんの リカフロッシュです。リカフロッシュの新しく出たベージュみたいな色とオランジェット混ぜて塗ってます今。顔洗うときブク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 いっちゃうタイプの人間なんだけど、あんまり気にしないで。ただいま。タオル可愛くない？ダフィーちゃん。衣装を落としたらなんか一気に老けますね。こんにちは、すっぴんです。で、次洗顔します。洗顔は石器水のやつ使ってます。いろんな洗顔使って、あ、これがいいなとか試してみてるのが好き。結構私商品にしても化粧水にしても、これ固定でずっと使ってますってやつは少ないかもしれない。はい、洗顔完了しました。洗顔した後はタオルでこすっちゃダメって言われてるから、あんまりこう動きをつけずに抑えるように心がけてる。はい、というわけでここからスキンケアしていきたいと思います。さあ、スキンケアをするんですけれども、まずはこちらのフランフランのドレッサーを自慢させてください。ずっと前からさ、私いつかさドレッサーを家に置くっていうのがちっちゃい夢で、ついにその夢が叶いました。今からここでスキンケアの方していきたいと思います。はい、というわけでスキンケアタイムです。イニスフリーのやつがいいって聞いて、ちょっと知人からいただいたん
ので最近使ってみてます。美容液をまず最初に塗るらしい。美容液塗って、化粧水塗って、美容液塗って、乳液塗ってクリームっていう人と、美容液先に化粧水、乳液、クリームっていう人がいたりとか、まちまちですよね、情報って。ニースフリーのやつさ、めっちゃいい匂いするから好き。スキンケア好きなんですよ私。化粧するのとかはめんどくさいなと思っちゃう日あるけど、スキンケアするの別にめんどくさいと思わないから楽しいですね。あと本当にお肌が結構乾燥しやすいので、スキンケアしないとしんどくなっちゃう。お肌が、お肌の悲鳴が聞こえてくるの、しんどいよーって。それでもやっぱりたまにさ、化粧したまま寝ちゃったりとかする日があんのよ。申し訳ないよね、肌に。肌が泣いてる。あと最近は美容クリニック的なとこに行って、お肌のお手入れしてもらったりとかもするようになってから、お肌トラブルは昔より減りましたね。ほんとちょっと前とかさ、すっごい乾燥してなんかカサカサになって、化粧水染みるぐらい乾燥してた日もあれば、いろいろあったんですよ。ブツブツができた日もあれば。定期検診って大事ですね。何にしてもお肌もやっぱ伝わってあげなきゃダメなんだなと思いました。ほんと最近のさ、変化といたしまして、私アートメイクしたのよ。眉毛、眉毛のアートメイクをしたおかげで、すっぴんになっても眉毛が消えないことによって、ザすっぴんみたいな、すっぴん感は強いけど、あーすっぴんみたいな、すっぴんっていうのがやっぱマシになった。眉毛って大事ですね。スキンケアをしました。コンタクトを取ろうと思ったらメガネがいるんだけど、ちょっとメガネ探してくるわ。ルンバが頑張ってくれてるわ。頑張ってね、ルンバちゃん、いつもありがとうね。ルンバにはしっかり感謝の気持ちを伝えて、あなたがいてくれることでこの部屋は綺麗に保たれてるんだよということを教えてあげることによって、ルンバにも生きる意味と存在価値をしっかりと分かってもらうというね、教育方針を取っております。はい、エミリンこと松海です。よろしくお願いします。コンタクトを取っていこう。コンタクトね、取るの苦手なんよね。はい、取れました。はい、取れました。何も見えてません、私は。コンタクト取ったらマジで何も見えないの嫌だよね。最近あれするか悩んでる。レーシックってまだちょっと怖いなっていう気持ちと、いろんな気持ちが入り乱れてて、もう私どうしたらいいのか分かんない。で、歯を磨きます。最近使ってる歯磨き粉、今回は何の案件でもございませんので、皆様安心して私の日々の生活をご覧ください。最近歯一人暮らしはね、寂しい。本当に最近ね、思うの、動画撮っててもさ、ご飯食べててもさ、何するのも一人でするよりさ、二人以上でした方が楽しいのよ。マジすごい心のさ変化だよね。ちょっと前までは孤独を愛してたのに、人といる時間が好きになって、前までさ、コラボとかもあんまりしたくない派だったのね。一人の方が気が楽だし、最近は YouTube も一人で撮るよりコラボした方が楽しいし、撮影にしても本当に一人で行く撮影と、 T 君とかさ、誰かしら同行してくれる撮影とかだったらさ、 T 君とかいた時の方が撮りやすいし、自分としても難しいんだよね。一人でいる時間が多すぎると寂しいって思うけど、一人でいる時間がなかったら、あ、一人でばったりする時間って好きだなってなるから、ややこしい女って感じ。すべて終わったらもう前髪を完全に上げちゃって、このスタイルを保ちます。噴水スタイルを保つことによって、分かるようにお肌に髪の毛も何も触れさせない状態を作り上げることができるんですね。こうなってしまったら自由の身だっていう気持ちになります。層から飛び出したラプンツェルのような、何にもとらわれない、私は私、ありのままの姿見せるのよ状態、もうエルサ、ディズニープリンセスと言っても過言ではない無双の状態になりますね。無双強いよ、気強い女になっちゃうからね私。はい、はい、というわけで、ちょっとルンバと洗濯機が終わるまで取り入れた洗濯物を畳もうと思います。ちょっと前の私のナイトルーティーンからは考えられないよね。洗濯畳んでんだぜ、当たり前のことなんだけど。本来一人暮らしのさ、女子としてさ、当たり前のことをしているだけなんだけれども、本当に以前の私からしたら、私もついに洗濯を畳むようになったのかって感じだよね。正直前々の家とかは大きいカゴ2つあって、洗濯が終わったカゴと洗濯が終わってないカゴ、大きいカゴ2つあって、終わったやつはバサーっとそのカゴに入れて、そのカゴから直接出してきてたの。だから洗濯物を畳むっていうことしてなかったのよ。やばいよね、普通に考えて、常識的に考えてやばいよね。自覚はあった、これでいいやと思ってたんだよね。部屋を綺麗にすることによって、もっといい女になりたいからダイエットしようとか、せっかく服綺麗にできてるんだからもっとおしゃれ楽しもうとか、生きる上でのモチベーションにもつながったかなと思うので、片付けマジおすすめです。部屋の状態は精神状態を映す鏡なんて言いますけど、本当にその通りだなと思いますよ。仕事忙しくていっぱいいっぱいの時って、やっぱ部屋片付けてる余裕ないからさ、どうしても散らかっちゃうし、難しいよね世の中って。 NEMUI 眠い、元気だなと思ってる。元気だよね、すごいね。カツオイ、はい、ということで、あの後洗濯物を干してルンバを片付けて、その他もろもろ電気を消したりとかいろいろして、今寝床についています。以上が私のナイトルーティーンでした。おやすみなさい。最近さ、クーラーを除湿をつけて、あ、ちょっと寒いなーってぐらいの絶妙な温度にして、毛布一枚を巻きつけて寝るのが最近のお気に入りです。私気づいたことがあったんだけど、うつ伏せじゃないと寝れないの。うつ伏せになって、そこからこうやって横に見て、こうやって寝た、この状態が一番自分の中で寝やすくて、いろいろ体的に良くないらしくて、やっぱり
り仰向けで寝るのが一番いいらしいけど、うつ伏せで寝るのが一番安心するんだよな。何なんだろう。18で大学出てきて、それからずっと一人暮らしで、今年27になるわけだから、また9年なんですけど、そろそろ二人暮らしがしたい。楽しいなとは思ってんだけどさ、普通に一人でいる時間好きだし楽しいの。でも一人でいる時間が長すぎるからなのかな。一人で動画撮って編集して。犬飼いたい。犬ワンワンビワコワンワン。あーたけー、おやすみなさい。チャンネル登録よろしくねー。